まもなく国頭村など9つの自治体で開票作業が始まりますけども、続いて9時から開票、始まるところ、もうすでに当確報道が出てたのは、また大変おかしいところですね。前回14年の沖縄県知事選の野永武さんの得票と、それから前回全部4人の候補者が出られたんですが、野永さん以外の3人の候補者の得票率、これを双方1本ずつのグラフにして、描いたものであります。開票序盤はですね、小永さんの票っていうのは相手候補に負けてるんですよ。逆に言うと、小永さんでない3人の候補者はリードして進行するという形になります。序盤戦は従って、どちらかというと保守系の地盤のところの開票が早めに開くものですから、こうした形で前回にもあるように、小永さんでない人たちの候補が大きくリードするんです。大体こういう真相ゲームでありながら、なぜ開票前に特化が出るのかも不思議です。一体の攻防を広げた結果、最終的に小永さんが勝った。こんなふうな経過を語ります。両方の候補者の得票率がずっと一定にいくわけではありませんので、大体凸凹がありながら開票というのは進むわけですね。はい、ありがとうございました。ここで時刻は8時を回りました。玉木デニーさんの陣営にも変化が見られました。デニーさん、ここで選挙速報です。デニーさん、お願いします。はい、午後8時を回りました。玉木デニーさんに当選が確実になりました。朝日新聞の選挙速報になりますけれども、沖縄県知事選は玉木デニー候補が当選を確実にしました。まだ8時になったばかりで、9時から、開票です。はい、ここで那覇市内の8時で投票を締め切って、投票開票所に移動させたりとかして、準備がありますので1時間取って、で9時から開票なんですけど、玉木さんもうすでに入ってらっしゃる。投票を箱も移動させずに当確が確定してます。事務所の近くの大変不思議なところです。